大東物産株式会社です。土のうステーション折りたたみ式土のうボックスの、底敷きすのこの、製作を行っております。木材のカットがようやく終わり、これがより、個数スレッドで、留めていきます。近日中に、納品する予定となっております。